はい、これがツイッター向けっていうか、試しにツイッター向けに書いた感じです。4つの画像が入ってる感じですか？はい。静香さんはそのツイッター漫画も最近やってますね。それはどういうものですか？そうですね、やっぱりツイッターであの短いページを発信するのがすごい流行ってるので、私もやってみようかなと思ってちょっと書いてみました。で、基本的にツイッター漫画はその40ページの漫画とか撮って最初のページアップするわけですか？で、次の日はページ2とか。あ、最近はすごいそういう方も増えてきてるんですけど。あ、そうなんだ。多分なんか、なんていうんですかね、あの連載作品の1話をまるまるツイッターに載せるっていう、ツイッターで発信する方法もある。悔しくない？その毎日少し、そんなに少しだけ。なんか結構有名なツイッター漫画を連載されてる方は1日1ページ本当にコンスタントに連載している方もいらっしゃいます。で、その1ページの中でまとまったストーリーは入ってますか？そうですね、なんか1ページで大体ちょっとまあ完結でもないけどするような内容を書く方もいれば、まあ、まあ次の日その続き、1日1ページ連載。普通の21ページの漫画をそのまま1ページ1日にアップしてるわけじゃないですね。まあ、そういう人はそんなにあんまり見かけないかもしれない。 Okay. それだったらちょっと話が続かなくて悔しくなると思ってた。で、今見せてもらってる漫画、はい、これ1日にこの漫画から1ページだけアップしたら読者が悔しくなるでしょうね。全然わかんないわけですもんね、前も後ろもそれだけ流れてきて。そうとか、そういうのはあんまりしないですね。こういうストーリーものはもうストーリーものとして、うん、その連載している配信先で読んでもらうのが一番いいかなと。で、もしその今これめちゃコミックさん先行配信で連載してるんですけど、そのめちゃコミックさんだと3話まで今無料で読めるんですけど、その例えば、まあ、最初の1話をツイッターで流してもいいですかって許可が取れたら、あのツイッターで1話10ページなんですけど、その1話丸々10ページポーンって載せるのも、あの許可が取れたらありだと思います。そういう形であのツイッターであのお試し読みみたいな感じで発信して、でそこからあの続きはめちゃコミックさんですよっていう方とか、続きは単行本ですよっていう方は結構いらっしゃいます。なるほど。でツイッター漫画として連載されてる方は全くまた別のジャンルになるので、ツイッター漫画としてツイッターをメインに無料でツイッターで配信されてる方はツイッター向けにどっちかっていうと新しく書いてる方が多いかもしれない。じゃあこれが山口静香のツイッターページですね。あ、そうですね、これが、はい、今ツイッター今ペンされている、固定されているツイート見せてもらえますか？はい、これがツイッター向けっていうか、試しにツイッター向けに書いた感じです。4つの画像が入ってる感じですか？はい、4枚ページが入ってる感じ。そうですね、こんな感じで4枚。いいね、ぜひみんなツイッターフォローお願いします。お願いします。で、こんな感じで4つのページだけで話の最初から最後までストーリーになってますか？そうですね、はい、4枚しかやっぱツイッターは画像が貼れないので4ページで完結するようにちょっと考えて書いてみました。で、このキャラクターはツイッター漫画のためのキャラクターですか？そうです、もともとこういうの本当は Webtoon が流行った時に、フルカラー漫画だったじゃないですか。フルカラー漫画っていうものを知って考えたのがこの話だったんで、最初は4ページじゃなかったんですけど、Webtoon 連載が終わってちょっと一回 Webtoon じゃなくて白黒書きたいなってなった時に、あの4ページ Twitter 用に直して書いてみました。じゃあこのキャラクターを使って次のなんか別のエピソードとか作るつもりですか？そうですね、今一応続きも結構考えているんで、まあ4ページごとでまあ完結ではないんですけど、次にはつながるけど一旦こう一区切り4ページで、1話が4ページっていう感じですかね、っていうくくりで書けたらいいなと思ってます。面白い。で、大体どういうようなストーリー
になるんですか、なんかエピソードなんかハプニング的なことですか。そうです、今この子の設定的に自分に対する好感度が見えるっていう、ハートの色で自分に対する好感度が分かってしまうっていう主人公の特殊能力なんですけどゲームなんか友達の胸にこうハートが出てるんですけど、その色で私この人に好かれてるな嫌われてるなっていうのが分かるっていう設定です。なんで、この子がうわ嫌われてるって、でもなんで嫌われてるかっていうのは心の中が読めるわけじゃないんで、うん、そういうのは分からないんで、うん、なんで嫌われちゃってんのかなとかいうのを、まあ、葛藤ありきの話になっていくかなと思います。面白い、ぜひみんな読んでください、ツイッターページで、はい、じゃあ次のツイッター漫画エピソードはいつ出そうですかね。そうですね、もうこれ書いたのが5月とかだったんで早く続き書きたいんですけど、まあ、忙しいですよね今、あのお仕事を優先でさせていただいてたんで。デブス旦那こんなこれですね。なるほど、これがあの今のメイン仕事ですね。そうですね、だいたい隔週で作画させていただいてて、でも 3,4 割ぐらいの仕事量ですね。あと7割ぐらいは別の仕事してるから。なるほど、去年ドキドキのスタジオに来た時になんか多分漫画関係ない仕事もやっていましたんですね。で今は仕事はほとんど 100% なんか漫画とかイラスト関係ですか。そうです、今は漫画とイラストの仕事。フルタイム絵描き、はい、Drawing with 静香というチャンネルですかね、じゃなかったんです新人漫画家山口静香チャンネル。あ、そうです、長いよなんか日本だったら必ず 4つの文字にしないといけないですね、あの花とか、いやなんか最近その漫画家さんの中でもプロ漫画家ですって名乗る人もいれば SNS 漫画家ですっていう人もいたり、いろいろ名乗り方があるんで、あそこは新人でいこうかなじゃあ新人漫画家YouTube で配信してたり、すっごい注目されようとしてデブでブスの人と結婚するっていう、デブでブサイクの男と結婚することによっていいねがいっぱい、チャンネル登録者いっぱいのがなるんじゃないかなっていうところだったんですけど、土下座じゃないけどそのなんかあこういうのは書きたかったなのにいいねが、私なんか中途半端に5とか3とかにしようかなと思ったけど0にしちゃった、こうおしゃれしてるのにおしゃれしてる感じなのに顔がやべえ顔してるっていうのがちょっと面白いポイント